時になりました。9時57分。時間がない、時間が。やべやべ、あと7分。何がいる？マスク、マスク。ここにつける。ちょっと、どうかな。マイメロなんだけど。はい、完璧です。行ってきます。バイバイ。8時15分、はあ、駅から自転車を漕いできた。ご飯作ります。はい、今日の飯は、リュウジのバズレシピからこの前作って超美味しかったのでまた食べます。白菜がめっちゃ下に入ってて、それに今日はプラスでキャベツ入れて、でネギを小口切りにしたやつをめっちゃいっぱい入れて、鶏肉そぎ切りにしたやつに鶏ガラスープの粉末の素を入れて、で酒を大さじ4杯にごま油を私は好きだから大さじ2杯入れて20分放置。バイバイ。はい、20分経って、レモン入れてブラックペッパーと塩入れました。できましたので食べていきます。あとすりおろしにんにくか刻みにんにくを入れるのを忘れていたので、ちょっと5分後ぐらいに入れました。で決まった時間に毎日この、低用量ピルを飲んでいます。私は、めちゃくちゃ、生理痛がひどい人の中でも、まあ中ぐらいかな。たまにお腹が痛すぎて練習いけないことも前あったんですけど、まあ、これ結構何種類かあるんですけど、私はこのヤズフレックスっていうのが合うので、最大3ヶ月、4ヶ月かな、生理を止めてもいいよって言われてる、ものになります。で私はこれを、まあ、今試合期間がないので、調整しながら毎日同じ時間に飲んでいます。もう私の一日は終わりました。もう皆さんにお会いする顔は持ち合わせていないので、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。今日の一日
ちゃん司法頑張ったねって思った方はグッドボタン、だこんなの俺の方が大変だよって思った方はグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。 See you! バナナ。